You've got your card.2回目の接種を終わりました。いやさあこれからどうなるかですね。2回目のワクチン接種終了いたしました、もちろん2回目も同じくファイザーだったんですけれども、1時間経過したところですけれども、まあ、今のところ何の症状副反応も出ていませんが、まあ2回目はさすがに来るだろうということで、予定も特にタイトには入れないで、ゆっくりと経過を見ようかなと思います。まあ、経過を少しでもですね、皆さんにシェアして、何か参考になればなと思います。ただ最近ちょっとイギリスの状況としては、私が1回目接種した時は予約とかしなくてもですね、順番を待ってワクチン接種をすることができたんですけれども、もうここ最近、2021年8月に入ってからはですね、完全に予約を しなければ打てないという、基本的にはそういうルールになっています。はい、まあ、なので事前予約をして、接種を受けるという流れが基本です。ワクチン接種をして、まあ、旅行ですとか、他の予定を立てる方は、参考にしてください。まあでも、まあ、ただワクチンを打ち終えたということも、まあ、一つほっとしてはいますけれども、まあ、NHS、 イギリスであれば NHS もそうですし、日本の医療関係者の方々、本当に感謝してもし尽くせない、そういう感じですけども、まあ、一方でワクチンっていうのは、まあ、賛否があったり、時に悪者にみたいなね、製薬会社の利権がとか、そういった噂とか話も出たりしますけど、まあでも本当にそれを届けるまで携わってくださった医療関係者だけではなく、まあ製薬の方々、ワクチン開発に関わった方々も含めてですね、もちろん完全ではないから危険性があるという考え方もありますけども、ワクチンを届けてくれたと、開発してくれたということに対しても、個人的には感謝したいなと思います。ということで、どうなるんでしょうか。おはようございます。2回目のワクチン接種から一夜が明けました。状態としてはですね、副反応なしですね。1回目の接種と同じく、患部がちょっと筋肉痛のような痛みと、腕がちょっと上げづらいっていうのがあるぐらいで、まあ、体調コンディションとしては全く問題なく、無事に、はい、乗り越えたなと、一夜乗り越えたなという感じですね。まあちょっとさすがに2回目は来るだろうと思って、ドキドキしてベッドに入ったんですけど、熱も出ることなく、めまいとか倦怠感とか、まあ、特になくですね、普通に食欲もあって、朝ごはんも食べて、今を迎えているという感じですね。はい、まあおそらくその報道とか、そのニュースになるようなものとか、ネットでこう取り上げられるようなものっていうのは、ショッキングな症状とか重い副反応とかがほとんどだと思うんですよね。無症状で全く反応がない人をクローズアップはしたりはしませんからね。はい、まあ、なので、まあそういう無症状、副反応がないという人も結構いるとは思いますね、私のように。まあ取れ高として、皆さんにお伝えする側としては、まあ、ちょっとね、熱が出て、あ、ちょっと熱が上がってきましたとか、あ、そういう絵もね、取れたらそれなりにインパクトあるかなという、思いもありましたけど、まあ、これが実際のリアルなので、はい、副反応が全く出ませんでしたね。はい、無事に2回目のワクチン接種を終えて、ここから2週間経過して、効力を発揮するんですかね、その
証明というか、2回目のワクチンを打ちましたという証明を持って海外に渡航したりですとか、国に入国したりとか、そういった手続きがスムーズに行えるかなというふうに思います。ということで、2回目のワクチン接種、ファイザー、無事に終わりました。医療関係者の方々、ワクチン開発に関わった全ての方々、もろもろに感謝したいと思います。それでは皆さんも健康でコロナに感染することなく楽しく旅行、旅を続けていただきたいなと、また日々の生活、日常楽しく過ごしていただきたいなと思います。それでは。